メンバーの生田絵梨花が先日足の小指を骨折しまして、あれ洗剤のボトルをボーン落として小指カーン言ったら、橋本は人の不幸が大好きです。橋本がね、人の不幸が大好きだから骨折なんなら橋本、うん、洗剤を落として小指に直撃して、なんちゅうそんなので骨って折れちゃうんだね、脆いですよね。続いては白石からのタレコミ。あざといのはもちろんなんですけど、あの頭がでかいです。待って待って待って、ちょっと待って待って待って、白石わかんないよ、なんかエピソードがあるわけ。頭がでかいだけじゃ悪口だよ、なんかエピソードあるの。みんな聞いて、みんな聞いて、あの最近あの私とイクちゃんとナーちゃんとマナちゃんの4人であのグラビアの撮影をしたんですよ。で、赤いポーラーハットをかぶって4人で撮る撮影があったんですけど、真夏見たら1人だけ浮いてるんですよ、僕が。どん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 浮いてたんだ。あいつ最低。違う違う、めっちゃ笑っちゃう。頭がでかいから入んねえから1人だけ浮いてるぜ、あいつって。なんか可愛いというか面白くて、この前帽子屋さんに行ったら5個試したんですけど4個入らなくて。マジか、マジか。頭でかいのもう終わりだよ。問題、橋の人が吐き出した鼻息を吸い込んで隣の人に、はい、鼻息リレー。これちょっと、橋の人が吐き出した鼻息を吸い込んで隣の人に鼻息を受け渡していき、最後の人は全員の鼻息エネルギーを吸い込むことで目が輝くという内容の、白石麻衣が考案し、かつて乃木坂46のメンバー内で流行っていたゲームは何でしょう。ちょっと聞いてもよくわかんないですけど、すいません。なんか変な音。なあ、なあ。なあ。なんだろう、何が起きたの今。何が起こった今。長瀬さん。なんか。長瀬さん、何が起きました今。足どころじゃなくなってきた。すいません。ごめん、ごめん、ごめん、ごめん。何が起きた、何が起きた。なんかね。なんかちょっと不思議な音。こう噛んで、こう話したの。したらなんか、なんか変わった音したよね。なんとも言えない音がして、恥ずかしくなって、すごい。完全に、もう一個どうした？マジで？やばい。ここ二人マジで桃いちごのありがたみ知って贅沢にだよこれ。誰か桃いちごのさ感想言ってよ。最近癖で道を歩いてる時でもチュって言っちゃった。普通に買い物とかで外を歩いてるとチュッてやっちゃうから、本当に毎回マスクして中でやってる。私やる。何を対象としてやってる。特になんか歩いてて気分が上がったらチュッてやる。キモい。それキモい。キモい。お前はただ女か。キモだ。なんか条件反射みたいな感じ。条件反射でチュッてやる。じゃあ誰でもチューするの。いや違うよ、空中でチューしてる。空中あれ超気持ちよかった。すごい気持ちよ
かったのよ。なんか白目だったよね。リカってうまいんだなって思った。確かに。うまって。いや、まあ、ちょっと失敗したな。ね、なんでそんな爆笑してんの二人で。どうしたの？めっちゃ悪い。どうしたの？どうしたの？今一瞬白目だった。わかんないです。もうちょっと待ってください。ちょっと待ってください。ちょっと待ってください。西野さんはもうなんか戦国武将みたいになってます。ねえのが西野さん、もうただ嫌がらせですよね今。もうやばい。ちょっと待ってください。西野さん殺そうとしてます。え、わかる？誰？農場。正解。ないっていうのは言い方変だけど、でもなんだろう、家族の好きなとこってどこですかって聞かれてもよくわかんない。あ、ここ直してほしいとこどこって言われたら、年男誰？年男年男お父さん年男じゃない。今年男でしょ？年男だよ。年男はズーじゃん。ちょっと吉幸全然違う。吉幸なの？じゃあ吉幸吉幸吉幸違う。お父さんなんてどうでもいいんだよ。んんだから家族聞いて家族。あれパパ結局なんだっけ？だからひとしだよ。で、ひとしだよ。年男じゃない。そうだから家族の好きなとこどこって聞かれても、ここが好きとは言えないけど、ここ直してほしいとか出てくるっていうのと一緒で、家族くらいだからもう、ピンポイントでここが好きですっていうのはあんまり、羨ましいなって思うところはダンスうまいし歌うまいし、あのまとめるとこは、まあ、最近まとめられないけどまとめるとこまとめるし、まとめた、分かった分かったごめんね。そうだから、あのそういうところとかなんか熟年夫婦みたいな、わかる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 、なんかもうさ、わかる、なんかアミたちはまだなんかまあまだそう、なんかアミたちはっていうかね、まあなんだなんだなんだ、もう自分たちで今食ったことさ、まあアミたちはまだまだまだ新婚感全然わかる、はい、ホリもうお茶いけ。続いて堀も地獄に足を踏み入れる。入った入った。橋くん橋くん、この間いた一緒に、この間いた一緒にいた、この間一緒にいた。その展開今いらないよ。この間一緒、え、この間一緒にいた。いるぞ。知らないよそんな。まさかのミスでテイク2。橋くん橋くん、この間一緒にいた生き間な女は誰だ。もうなんだよ、だから生きな女と豊島が一緒にいる。いやいや、あのこっち顔が目的だから。今度こそ変顔にたどり着けるか。橋くん橋くん、この間一緒にいた粋な豊島の女は誰だい。違うな、何だろう。違う、違ったんだ。あれはですね、なんだっけ、そんなに変わってない。顔切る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 。粋な女となんて言いなかったよ。いや、いただろ、あの豊島の女。あ、そうですね。顔切る顔切る。めめめ、それはですね、おふくろだよ。おふくろだよ。あー、もう全部できる。慎重に。皆さん、私の初期のキャッチフレーズ覚えてる方っていう人いますか？
誰か。高山で。じゃあちょっと白石のね、いい初期のキャラ設定。4次元から来ましたマヨラー星人19歳白石麻衣です。よろしくお願いします。わーアンバー、そうね、こんな感じですね。これです。これ大正解なんですけど、ね、今では全くやらなくなってしまう。本当に見ないよ、まま、前からやんないよね。そうです、もう本当に最初の1年弱やらったかやらなかったくらいなんですけど、すごく私はそれに縛られてしまい、ちょっと大変な思いをしたなっていうことなんですけど、なんでこんなキャラ設定にしてしまったのか、はい、その理由はですね、こちらです。はい、必死だった。ただいやいや、それはわかるよ。ただ必死だったっていうところね。最初はあのマヨネーズが大好きっていうだけで、まあ、マヨラを入れて、そこに何かやっぱりそれだけじゃ弱いなっていうことで、うん、それだけじゃ弱い、弱いから、うん、その星人っていうのもなんかその時のマヨラだけじゃね。そうです。今何星人なの？今何星人？何星人？そう言われる、強いて言うならよ、白石星人って言っちゃダメなの。あ、いいよ。23歳白石星人はっきりちょっと言って、一回やってみて、うん、いくよ、はい、せーの、23歳白石星人です。よろしくお願いします。名前が入ってくる。圧倒的に。それでは今日もやってまいりました、はい、ピザハット西野ハットの時間です。よろしくお願いいたします。いろんな西野さん今日もお届けしたいと思います。お便り来てます。ペンネーム今話したいピザがあるさんからいただきました、はい、ごちそうチーズフラワーはお花形の華やかなピザですが、うん、西野さんの華やかなところはどこですか？華やかなところ、はい、華やかなところ、華やか、うん、華やか、ティッシュを持ち歩いてる、うん、華やかですね。うちの西野さん。新しい生田の NG ワードは日村さんに触る。するとこのままでは負ける松村生田が深川に仕掛ける。狙いの松村だったが、ここで生田にターゲットを変更。すると、このダンスパーティーに西野も参加して、ダンスのどさくさに紛れて日村にタッチさせ、これで生田はスリーアウト。そして終了。続いて中本のお父さんが傷ついたのは、妹がもうパパと一緒にお風呂入らんよと言ってきた時に、まあお母さんが一緒にお風呂に入るように妹に叱っているのを見ていた姫たんが、姫ちゃんだって我慢して一緒に入り寄るんじゃけえねって妹に言った。そこだけ言わないでなのよ。我慢してって言わないで。惜しかったな。我慢して入り寄るんじゃけねってお父さんはもうだから決めた。そこだけ言わないであげてよ。だお父さんはもうあれ、俺こんな嫌われてたの。続いて白石の弱点を発表。白石の弱点これです。どうぞ。はい。見えた、隙間からもう見えましたか？あ、そうなの。ちょっと一応前向いてもらって。いや、分かる、その顔は。なんだこの顔は。何これ。ちょっと一応前見ててもらっていいですか。なんだその顔は。一応ちょっとちゃんと見ててもらっていいですかね。一回これが克服されるんだから、ね、いやいや、ちょっと何この感じ。まあしょうがないか、いくよ、ザン。いや、まだやだ。いや、白石大丈夫だから、
出ました。3匹いますね。3匹います。3匹いるんだ。苦しい。驚きようはもう、ごめんそれダメだ。ミスってるよ、吐き方。あ、高山もやろうか。白いのがダメなんです。白いのが、あれ、なんか若月もダメなの。あ、じゃあ若月もやろう。絶対やだ。あ、いいじゃない。大丈夫じゃん。かわいい。かわいいね。溶けますこれ。気持ちいい。タイミング溶ける。どこ見てるんですか。江頭さんみたいな。今なんだ大丈夫か。なんだ、どういう状態なのこれ今。なんでダメだ。なんで今触ってたんだよ。乃木坂工事中の収録の後なんですけど、私の中であんまり上手にできなくて、ほんと落ち込んじゃって、マネージャーさんにお話を聞いてもらってて、みんなは帰るときはマイクロバスに乗ってみんなで帰るんですけど、先にみんながどんどん降りていて、私はマネージャーさんと話をしてて、マネージャーさんまだ残るんで、私は一人で階段をこうガーって駆け降りていったんですよ。そしたらドア開けた瞬間にシーンってしてて、すっからかんなんですよ。もうすっからかん。なんとみんなが私が乗ってないっていうのを気づかず、バスが行ってしまって、行ってしまって、ひな置いてかれたと思って、すごいなんかもう涙が出てきちゃって、悲しくて今日は収録もうまくいかなかったし、バスにも置いてかれる。そしたら後ろから、ひなどうしたんだっていう声が聞こえてきて、誰だ誰だと思って振り返ったら、こんじゃくんのマスターが、あの人は早い、優しいよ。マスター登場、声かけてくれたの。笑いながら、お前はどうしたんだ、そんなに泣いてって言われて、今日は収録もうまくいかなかったし、バスにも置いてかれたんだって言って泣いてたら、もうなんでひなを置いてくかねって怒りながら、一緒にこうバスが来るの、また折り返してくるのを待ってくださってて、そしたらマスターが一緒になんか大丈夫だよって言ってくれて、みたらし団子を10個くれて、3日目の2曲目が水鉄砲をみんなで使う演出があったんです、圧力をこうかけて、少しなんかさーってやって空気溜めて、圧力溜めてカッてやるやつ、やるやつを私知らなくて最初出ないから、どうしようと思って、ファンの人がこうやるんだよみたいな教えてくれて、トロッコ乗ってて、ですっごい溜めたんですよ。すっごいわーって溜めて、で大丈夫かこれ。そしたら私の歌割りが来ちゃったんですよ。あ、歌うところ自分の番が来ちゃった。自分の番が来た、やばい。だから歌った時にこっちに気を取られて、私こうやって歌ってたんですよ。そして歌い終わってパッて見たら、おじいちゃん結構なおじいちゃんの顔にずっと当ててて、そのシコシコのパワーすごいわけだよね。すっごい溜めて、私はこうみんなにこう撒き散らそうかなって思って、こうやってずっと出しちゃってたってこと。こっちに気を取られてたんですよ、歌わなきゃと思って。でも押しちゃってて、トロッコもなんかゆっくり進んでて、歌わってみたらこうやっておじいちゃんがおじいちゃんバーンってなってんの。なんでそこにおじいちゃんがいたんだろうな。あ、乗れてんじゃん、すげえじゃん。全部の関門をね、足をつかないでゴールまで行けたということで、それでいいですか。まあガタガタも一応入りましたし、はい、スラロームもやりましたし、やれてましたね。一本橋も一本橋に関しては渡ってますか。まあ乗ったし、そういうことじゃない気がするんですよね俺は。こっちで関門やって最後の一本橋は渡ってた、だいぶちょっと。でもまあ橋の方をこうギリギリと地面につくかつか
かないかの瀬戸際の方を回してるんですけども、渡ってたよね、渡ってたのね。逆にすごいなって私は思いました。渡ってたってことね。それは疑惑のチャレンジを VTR で検証。ガタガタもほらガタガタはやってんのよ。ガタガタはいいの、うんうん、こっからよ。スラローム、これ行ってるよね。これ行ったよね。行ってるよね。あれはほら、今のやつ、今のやつで最後見て。これあれはどうなんすか。いやいや、よくあれどうなんすか。足つかなかった。あれどうなんすか。これがケーキ大好きな中田が人生で一番美味しかったというサントスさん作のガイア。4個あるね。お、あ、かわいいね。どうする、これはやっぱ日村さん2個。はい。じゃあ太ってるからしょうがないじゃん。え、ガリガリじゃん。太ってるじゃん。日村さん2個、はい、俺1個、うん、庭さんがいいかな。なんでだよ。庭さん出てきた。庭さん出てきた。早くっすね。庭だぞ、うん、庭だぞ。いやいや、斉藤さんだぞ。斉藤さんだぞ。いいんです、ありがとうございます。なんでだよ、なんで庭さんが食っちゃいけねえんだよ。なんで庭さんが食っちゃいけねえんだよ。庭さんだぞって言ってください。庭さんだぞ、庭さんだぞ、庭さんだぞ、庭さんだぞ。庭さんから食べましょう。庭さん食ってくださいよ。わかりました、いただきます。これも鑑定に入ってくる可能性あるからね。そうです、重要ですね、うん、ね、はい。これも作成してるの、うまい。してもらいたいゲームがあるんだけど。参加型の、あの、私が何を言っても静岡って言って、何々静岡、何々静岡、 OK、 はい、行くよ。東京、静岡、大阪、静岡、高知、静岡、塩塚、静岡。あ、すげえ。終了。お下がりください、お下がりください。なんかでも星野がこういうの聞くって感じもしなかった。俺もっとふわふわしたハイニャホイニャみたいなの聞いてる。いや、俺もだ、星野ってこういうの聞いててとか、ハイニャホイニャハイニャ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 みたいなやつ聞いてる。これイメージよ、5年間付き合ってきたイメージはどんなでしたっけ。ハイニャハイニャハイニャニャナイっていうのっていうの聞いてると、ところがこのあまりにも短すぎる人生が。個性爆発コーディネート、まずは秋元。ちょっとこうやらしいのか。エロいな、だからエロいんだよな。エロ、胸が胸がエロい。不気味。日村さん、はい、発表お願いします。乃木坂流行語大賞2016は、ドゥルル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 え、あれ何これ、すっげえびっくりしたよ。え、何何え、何何これ、え、これ何これ何。生田爆笑中、生田爆笑中。ちょっと生田、説明が欲しい、説明が欲しい、説明してくれよ。なんだこれ、なんだこれ。これはあの前髪用のウィッグなんですけど、前髪用のウィッグなんですけど、あの、私以前ごめんなさい、以前あの親知らずを抜いてちょっと待ってください。以前、何をこんな自分で
おいおい、生田自作自演もいいとこだ。自分で持ってきて自分で爆笑してよ。一回入れて入れて入れて、ちゃんと笑わない空気入れて。親知らず面白くない、親知らず面白くない、親知らず面白くない、どうぞ。いざ親なんだよ。日村さんとただならぬ関係らしいんですよ、たまみさん。ね、なんだ、ただならぬ、なんかわかりますか。わかるよ、俺。わかるわかる。本当に本当に。これね、だから焼きそばみたいな、これ俺なの。嘘だ。これ日村さん、これ俺だ。で、あの赤いトレーナーかな、着てる子いるよね、今こうやって後ろグッて向いてる子、うん、あれが坂口のお父さんでしょ。ね、マジで。そう、あれお父さん、まあ言ったら幼なじみですよ。そう、すごくない。それでは3期生坂口が描いた日村の顔とは。坂口の日村さん、はい、うん、何うわ、何この絵。全身描いた、足まで入れたくて。ちょっとこの格好してこれどうやってこれどうしたっていうんだよ。両足広げて手をふにょっつって両足広げてこうなってこうだな。これを描いたの。まあまあこんな、うんって俺こんな格好してなかったじゃん今。てか待ってくれ、なんだこの周りのさ、周りの何なのこの木村の切り取り線があるんじゃないか。いやこれ何、これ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 、髪の毛です。え、これ日村さんこんな髪を俺こんなこんなじゃないじゃん。いや、だって これこういうことでしょ。日村さんこの部分が点々ってこうなってるんだよ。日村さん今こういうやつになっちゃう。いやこれそれ書いてんじゃん。こっから点があってこうなってる絵じゃんこれ。あー面白い。あー下手つわ、ほんま絵下手だな。あー面白い。意味が分かんないこれ。私たちの、入団資格ですがこちらです。一緒にお風呂に入れるかという。いやこれ無理だ日村さん。これはもうこの入団こんな厳しいのないよ。これは無理だよ。でもいやらしい目で見なければ。絶対見ない。絶対見ないよ。ふざけんな。絶対見るだよ。絶対見ないよ。絶対見るよ。いやそれは信用して。これが無理だ。これだけは信用して。いや無理だよ。いや信用おかしいよ。無理だよ。おじさんがみんなスパーランとか入って何の気分も嘘つけ。いや嘘じゃないよ。どうしてだよ。どうしてだよ。だってチューリップだから。だってそうチューリップなんだ。チューリップだから風呂入るだからね。チューリップだからっておじさんが一緒に風呂入ったら大問題だよ。入るにはお風呂入んなきゃいけないし、もし生田が入っちゃった場合日村さんが入っちゃう可能性もあるんだけど、現メンバーは日村はいいっつってんのに。でもやらしい目で見なければ。やらしい目で見るんだよ。おじさんが入るんだよ。それはおかしいだろ。あおかしいだろ。本当に信用してそこだけは。そこだけは信用して。じゃあ果たして日村はどの軍団へ。チューリップです。ちょっと待ってください。やばいっすやばいっす。いや真っ直ぐな目で見てるけど、ちょっと待ってください。あれこれ大問題って。あれチューリップは確か一緒にお風呂に入るのが団員の絶対条件でしたけども、今喜んでましたけど、まず日村さん、はい、チューリップを選んだ決定的な理由ってのは何だったんですか。ディズニーランドに行けるからです。じゃあいつかこれちょっと乃木坂のメンバーと日村が出っ裸でお風呂入る映像、いつかこれ流したいと思います。いつかいつか、その時は、はいね、はい、よろしくお願いします。お願いします。甘いですか。甘いです。おいくと、おいしかねえだろ。一気に言っちゃいますね。おいしいです。いや今ちょっと肉今尻尾出したぞ。今をちょっと見た今苦いの出たね。今ちょっと、やっと出たか。やっと出たよ。やっと出たね今。生田が目なんか目つぶってもらって、はい、
もう一回入ってる顔しなきゃいけないっていうね。なんか厳しいですよね。なんか自分をもう一回入れたみたいな。もう一回今入れましたからね。あの目を作ったみたいなね。そうです。あれ作ってます。甘い。甘い。どんな風に甘いですか？ショートケーキみたいな。嘘。飲み物じゃないんですか？気持ち悪いよ。あれがショートケーキみたいな味した。苦かったでしょ、生田さん。すごい甘くて。甘かった。甘いですか？本当に？そうそうそう。何甘い感じなの？なんかショートケーキみたいな。なんでかかってねえやつだけがこれ感じるのか。ショートケーキ。行きましょうか。はい、大丈夫。はい。いきますよ。はい。目つぶっていく。はい。行くぞ。はい。なんでですか？目つぶってるから。行っていいのかどうかわかんない。ブラブラしてっから。行くぞ。超でけえ声出した。なんだ。あ、よし。あ、よしよし。大丈夫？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 そこで？大丈夫か？大丈夫です。大丈夫ね。ゆっくりゆっくりゆっくり。1位の前にランク外の少数意見を発表。星野。星野？うん。あ、意外とあーって言われてる。ちょい悪に弱そう。あら。そんなことない。ちょい悪。でちょっと不良っぽいみたいな人が好きっていうところがあるわけ。うんうん、いや全然ないけど、うん、確かに騙されると思います。なんで？なんでなんで騙されると思う？なんかミサとかが、うん、もう将来心配だから、うん、もう大きくなったら店に来てって。お母さんみたいなそう言ったことあんの？そうなんかもし、まあ、卒業とかして、うん、こう結婚とかする人が出たら、うんうん、あの同伴するねって言いましたって。ああ、なるほど、ね、一度ね。なる見て見定めるとそれが大事だね。星野自身も自分にそこはちょっと自信がないわけ。騙されちゃうかもって思う。どうなんだろう。なんでアスカちゃんは爆笑してるんですか。ごめんなさい、あのミサが見定めるって思った。いやいや、どうしようもない。くだらねえな。ミサが見定めるで笑っちゃったわけ。どういうところにハマってるの。ごめんなさい。ミサが見定めるってコーナーやればいい。なんでそのコーナー。ミサだよっつって。どうもみんなミサだよっつって。なんだよそれ。無人島に行っても生き残り総選挙第1位最終獲得総数発表。乃木坂46所属若月由美。若月だったんだって。おめでとうございます。理由はね、自分で脱出する道具を作りそう。これマジ作りそうだよね。いや作りそう。岩本の絵は果たしてしよう。待って全然分かんなかった。しよう。その前の絵がしようらしくしようじゃない。え、なんかさ出てるから違う、出てるから全然わかんない。で、その前に書かれてるのが消しゴムです。あ、消しゴムか。いや、あ、消しゴムの絵はこれです。消しゴムだよね。自信ありげな佐藤はビル。あ、それレンガ書いてつけ、レンガ書いた。で、その前が、うまいね。僕が書いた絵で、それがレノちゃん。あ、はい、ビル。で、私が書いた絵がおあ、え、これビルなの。え、ビル矢印がある。矢印があるんだね。そう、違うんですよね。あ、これはね、埋め立て地。全然わかんないよ。わかんない。で、埋め立て地ってどっちかっていうと地面の方じゃないの、冬美さん。なんで建物にか。違う、わかんない。海からビルになったってこと。あ、そういうこと。
あ、これがさ、もうそれでさ、これはカラテがなんか飛んでるのかと思って、これビルさしてるのかと思うんだよ。でもお父さんは、お父さんめっちゃ寡黙。お父さん見たぞ、それを。なんかでも、うちと、うちのお父さんがよくライブ隣になるの。で、それ神宮とかの時とかに、うん、まっつんちって、2デイだったら2デイとも来るわけよ。あ、そうだね。そうそう。それで、あの、お父さん見てたら、まっつんちが昨日見てるから、お父さん、次ね、花火上がりますよ。もう失笑してる。間違ってないじゃん。できない。岩本。はい、どうだった今の見て最後の方とか見てらんなくて見てらんない恥ずかしかったいや、ほんと いや、ほんとこれは逆再生のアプリで逆再生ね逆再生してもらったら2人だけの秘密のメッセージが分かるってあー何逆再生して見てみると梅リークリスマスもぎょくふんないしゅき大丈夫うっと一緒にいいよねおいしいねこれいいよねセルもうパンスキバカみたいバカみたいじゃんなんだこれ面白いよねバカみたいだけどまあまあいや面白いよそれ言った方がいいんじゃないかと思うよねでも一個ここでこうまあ分かる分かる全然いいんだよ可愛らしいからいいけど付き合ってるからこそのねああでもでもあまあ可愛いな12下がる12いきましょうもう絶対来るよ誰かはやはいえあれこれ早いね早くない早かったな早いんだこれこんなに抜いた瞬間そんっつってあそんな早いんだあとサイレントすぎないそんっつって確かになんかさ音がないんだよね本当に気づかないぐらいできたそうだよねこっち見てたら前が白くなるもん急に腹の口をブッてやられたんだこんな早いんだこれはもう逃げれないし面白い中村のご答こちらいや可愛いってどういうことです卵の卵じゃ可愛いじゃないのよなんだここ卵料理ばっかじゃねえかよまた卵料理来たよそういうことだなこれかわいくもなんともないよって卵の上に入れるいやいやまあ皆さんこれわかりますねうんねえロッティ200うん200安いね今んとこね200 200 安いね久保と両思いの自信があると立候補したのはこちらの5人中田どうする前結構強いけど待ってください私もあるんです あの生誕祭っていうのがあって、うん、去年の私の誕生日にあの久保ちゃんがお手紙を読んでくれたんです封筒にもう一枚あの公式に読むようじゃないあ本当のガチ手紙が入ってましてなんて書いてあるの、まあ、もうめちゃくちゃ嬉しい、うん、なんかこういうこと話したの覚えてますって羅列してあって思い出が全部書いてあってそれで最後に好きすぎて辛いってこういうことを言うんですね本当そうなんです本当に好きすぎて辛いってこういうことを言うんですねって書いてあったもう何これ久保すげえなお前これで中田にあげなかったら久保ってやばいぐらい人たらしだよ最初に推しメンって言ってきてくれてああこれもあるんだよねそれって変わらないからねなんか乃木坂入る前私推しメンですねちょっと待って魔性の女みたいになってるけど入り口何井上どうしたその曲を私がセンターでやってる番組を見てきっかけになりましたえ何何どういうことちょっと久保なんかいい顔しすぎなんじゃないはいでも髪切ったねあそうなんです、ね、私も切ったんですけど待って待ってなんでこれキャバクラかここなん
で私も切ったんですっていらないんだよそんなくだりは。あれ、あ、秋元さん、あ、切ったね。なんだよそれは。いやいや、松村の方が長い印象がすごかったから。私も長かったんですけど。うるせえな、いいんだよもう。なんでちょっと待って私も切ったんですって。あれだって結構切ったでしょ。もう私はもう20センチ30センチぐらい切りました。あ、そうなんだ。私も20センチ。うるせえお前。そんな切った、なんか切ったのが印象的だったから。ちょっと大人っぽく なれたらいいなって思って。ああ、ね、いや大人っぽいですよ、うんうん、私はどうですか。ちょっと待って、いつまで髪の話するんだよこれ。バレンタインの話してくれよ。いいよ。あの、自分の責任を、自分の言ったことに責任を持っていただいて。いちご、じゃがいも、牛タン、夜道を歩く梅沢、歌が好き、はい、黄昏系の、はい、サーファー、元サーファー、はい、やっぱりでも牛タンが好き。牛タンが好き。牛タンが好きっていうのは結構アイドルが言いがちなもので。なるほど、まあ、ここは結構王道で、いちごも王道でも、じゃがいもは王道じゃないということで、王道を挟んで王道じゃないものを挟んだということは、王道で行きたいけど実は王道じゃないところにも行きたいという思いがある梅沢ってことで、すごい心理的な自己紹介を作りました。はい、歌なので覚えてください。はい。う梅と思いきや牛うたん。はい、待って待って待って。うん。首の振りが特徴的な、首の振りが特徴的な自己紹介っていう感じですね。思いましたよね。梅と、あ、覚えました。はい、うん、お願いします。いきます。う梅と思いきや牛タン。どうですか。あ、超いい。本当ですか。うん、見てましたか今。見てないですよね。見てないですよ。すごい涙を浮かぶ、感動していただいてましたか。感動しました。本当ですか。想像以上のハマりで。あ、本当ですか。めちゃくちゃハマってた。でも確かに印象的ですよね、うん、このね、うん、うん、超いい。ありがとうございます。お酢、これは。でもじゃがいもは使わないんですね。うん、使わないよ。あ、そうなんですね。そうだね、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 そうだね。あえたー。ちょっちね、あ、まだやってたんだよ。でんでんでれでんでんでれでんでんでれちゅえ。じゃあそっち行くね。位置について、よーい、スフィン。あ、えた。続いては生田。私はドイツのデュッセルドルフに住んでたんですけど、はいはい、ずっと同じ家にいたわけじゃなくて一回引っ越しをしてるんです、うんうんうん、でちょっとこうよくわからない業者に頼んでしまった、うんうん、でその引っ越しする時になって来たのが若いなんか兄ちゃん2人で、でも全然感じがいい爽やかな青年たちだし、まあ、ちゃんと物も運んでくれるし結構仲良く話せたので、あ、これは良かったって安心してたら、その引っ越した先でこの荷物を整理してる時にお母さんのアクセサリーとかその高価なその宝宝石とか、宝なんか、なんかの家、宝あんたの家何やってんだよ。宝石の後に出てきた宝。こっちがどう思うんだよ。続いては坂口のお母さんが勧める娘の特技。坂口はこちら。はい、いやもう、よくアイドルがテレビで変顔を披露しますが、そのレベルとは違う面白い変顔が得意。出ました。お母さんと作り上げた変顔、 そこら辺のアイドルとはレベルが違う。そう、ちょっともらう、分ける。ちょっと待って、分けて。すごい意外な角度から来たの。もっとさ、髪持っててもらおう。もっとちゃんとさ、髪持ってあげて。さ、キープキープ。こっち、こっちとこっち。うん。それで、そういうことね。それをもうちょいさ、もうちょいギュッてやるのも長くやって、最後のキメも長くやって。そっから長くやって、キープキープ。キープキープキープ。ああ、いい。新しいね。縮めるってガッて、ああ、新しいね、これ。新しい。
続いて岩本の親からのタレコミ。うちの子は実はご飯を毎日残していました。あら、どうやって残すか毎日考えていたと。あ、ちょっと待って、ちょっと、なんで残す。明日必ず食べますなどラップに書いてご飯を残して食卓を去っていく、うん、ラーメンでやった時はさすがに怒りました、うん、これも写真があるはい、かわいい。残さないで。明日のお昼に必ず食べますかっこ残さないで。これな、ラーメンラーメンです。ラーメン残して明日食うって最悪だ最悪だよ。もうビンロンビンロンに伸びる、ね、明日食べんのこれは。え、でも食べなかっただよね。明日は明日のご飯が出てきちゃうまだあります、写真おやつを食べ過ぎました、朝食べます絶対なんだ。人生初挑戦、斉藤飛鳥のドリブルシュート、よーいスタート。ちょっと待ってあ、え、ものすごい速い俺、いや、どうするのか投げんのかと思ってますシュートすんのかと思って、やりたくて。じゃあいよいよ自分のスタートしやすい形で、じゃあ用意スタート。どうなっちゃった。こういうことでしょ、うん、そういうことだね。本場で待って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 何やってんの、何やってんの。早いよ、早いよ。おお、嘘だろ。すぐ座ったし。あだめ、あだめ。嘘だろ。もうやばくね。マジか。アスカちゃん。お、カゴが卵サンド。西野何それ。西野は。西野が引き当てた激まずサンドの中身は、強烈な匂いが特徴の台湾名物臭豆腐。あー。くっせ、くっさい。まあお酒のつまみ嘘だろ、嘘だろ、嘘だろ。あれ何捕まえた、何捕まえた、おいおい、何か捕まえたぞ。おい、みんな、みんな見るよ。何か捕まえた、何か来い。おい、何捕まえた、何捕まえた、何捕まえた。あ、嘘。泳げないの？泳げないですね。これ恐怖じゃん。じゃあ怖かった。全部怖いことは別によくて、なんか想像がつくから怖いだろうっていうのはそれはいいんですけど、うん、なんかもうそのマイク先生とかもやっぱ外国人特有のノリで、うん、なんかテンションがね、いけるよみたいな、うんうん、そういうことじゃなくてでもそれはわかる。あのモアナさんもすぐ助けてくれてたじゃん。いや、滝の時は、うんうん、本当に言ったからすぐでしたけど、うん、それ以外の時は一回ちょっと溺れさせてあの面白いね、あのすげえ嫌がってるのにさ、大丈夫、下にモアナがいるからだったら行こうってなるわけないよね。モアナがいるんだとはならない。こっちはもう行きたくねえんだから。あ、でもマイクが全部言ってることが面白いよ。ちょいちょい先生たちが橋から飛び込むとこ見せてくれたり、うん、その梅沢さんが降りてた滝もなんかバク転で降りるよみたいなのを見せてくれるんですよ。すごい技を。ああ、こんなこともやっちゃうんだよみたいな。いやいやいいから、いやいいから、そうじゃなくそういうのやんねえからって。なんだこれ、なんか鍛えられもったいないよ。ヒロさん、カメラに見せないで変な顔して変な顔してない。あー、ホックこう押しながら入れんの。ちょっと待って、うんこ出ちゃうんだよ、大丈夫だよ。ブリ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 あ、ブリブリブリ、あ、できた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 、もうこれ1回1回うんこ出る
絶対いらないこれモチーフそれパイナップル、パイナップル、あ、いいじゃん、パイナップルだったら日村さん捨てもいい、はい、首締めてるできました、できた何よこれ ちょっと待ってビチビチやべえ首なんでこんなピチピチこれ何これやばい、でもだって犬とかだって結構ぴったりのつけてるし、なんで何犬でしょそれ、でもモチーフは結構いいじゃん、パイナップルで可愛い、うん、夏を感じる、夏っぽいね、これから夏にぴったり、夏にいないんだよこんな人、いいの堀、はい、まだ全然お家にあるので、ほんと今だ、それちょっとかぶり方違うんだよ、なんなの前髪の毛入れた方がいいんじゃない、前髪入れてさ、ちょっとそこまでいやいや違うやつどんぐりかどんぐりかもうちょっとなんかもうちょっとこうね、どうやちょっとかぶり方を堀に教えてもらって、どうじゃんあ、ちょっとそれやるのか、あ、ビギンさんみたいなこれどうやるのこれ、これはあのベレー帽なのでいやいや、どういうこと、あ、違うんですさっきと一緒なんだ目がつなんでみんな変な風にするの俺のこと本当かおりこれちゃんとやってやって俺こっちあ、中に折り込まんねえ、中にちゃんちゃん、ちゃんちゃんちゃんめっちゃ恥ずかしいじゃん、これ浦島太郎、お願いします、ある日、小さな浦島太郎がいいですよ、大空どんどん行こう、優しいおじいさんとおばあさんに出会いました、そして物置にお茶碗があるよと言われました、お、はいはいはい、物置にお茶碗があるよと言われました、さあ続いていきましょう、はい行きましょう、お茶碗があるよと言われまして、亀が、いいよ、亀が何、亀が海でいじめられてて、で浦島太郎が助けました、大園が何かに気づいたようですね本当にお椀が一切出てこなくなりましたけど、確かに何でしょう、1話目に出てきたお茶碗は何なんでしょうか、下のタイツまで、うん、はい、こういうのはあんだ ね、あるんだね、うん、秋元なんかあのこういう、なんだろう、パンツスタイルとかどこも出てないコスプレしたの初めてなんで、ああもっと露出してるのが多かった、普段自分で持ってるのはそっち系が多いんですけど、うん、こっちもなんかみんなで合わせたら可愛いんで、可愛い可愛い、やっぱね、ちょっとごめんね、抜けに映る透明台が、ね、やっぱ透明台が強いね、抜けに映ってきちゃうと確かに色味が一緒、すごい抜けが負けてないもんね、これ止まれもいる、抜けの方が強い、止まれもいるしね抜けが強いんだよ、いいね、抜けに映るのが面白いっていいよ、あー違う違う、どうすんの、俺はこういうのこっち、
決めてるから俺も。シャイシさん、いやいやいや、気持ちは大丈夫ですか？はい、はい、ではもう一度お願いします。泣いてる人のために、僕もどこかで何も気づかず、そっと涙流したい。いけると思います、うん、お願いします。ミュージックスタート。泣いてる人のために、もうどこかで何も気づかず、そっと涙流したい。これだけなの。お願いします。怖い怖い。何だろう、新喜劇みたいな。怖い。どういう感じで。全然すぐじゃん。なに、すごいすごい。怖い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 。リングインだな、もう。どうしてあんなに仲間が入ってくるの。はい、何みんな。いや、まあでも、まあまあまあ、かわいい。まず何かね。どうした、どうした、どうした、どうした。ヘビ、顔が。もっともっと。待って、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 待って。なに、誰もビリビリしないまま3周目、当たる確率は3分の1。もう選んだ、もう来て、もうもう来る、うん、もう来そう。さあ、アスカちゃん、行きましょう。3回目のチャレンジ。3、2、1。怖いね、うん、来そうだね、これ来そうだね。音がした。
アスカちゃん、あすごい、どうだった、もう触れた瞬間なんだなんだ、ブーンってなってバーンってなった、そんなちょっと触れた今、なんかあります、あ顔がね、もう全部がなんかドーンってなってザーンってやられてバーンって 飛んだ感じ、せっかくだからこんな機会ないから床拭いてもらってもいいかも、ね、こんな番組ないよねなかなかね、いきます、よーい、いけ！うわ！おお！おお！すごいとこ！知らんし行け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 行け！知らんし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 、ガンガンに行っていいぞ、真ん中に集まってください、すいません、はい、どうした5回ぐらい画面投げてる見てた、見てたよ、埼玉県出身20歳の田村真由です、よろしくお願いします、お願いします、アルバイト経験が豊富でして、デニーズをやっていたり、デニーズやってた、はい、デニーズやってた、ホール担当でした、なんで、うん、かわいいからだ、せっかくなんで日村さん来店された時の、ああちょっとやってくれる、デニーズに、はい、それでは田村真由によるデニーズの接客披露、じゃあいきます、よーいスタート、ウィーン、いらっしゃいませデニーズへようこそ、何名様でしょうか、あ、1人です、あ、禁煙喫煙どちらが、あ、禁煙で、禁煙で、こちらへご案内いたします、はい、はい、え、なんで笑ってんですかこちらが本日のメニューでございます、メニューがお決まりになりましたらそちらのベルでお呼びくださいませはい、ちょっとごめん、カットなんでずっと笑ってんな、彼女何すごく笑うんだけど、なんで笑う、そんなバイトしてた、じゃあ日村さん、はい、メニュー決めたとこからいくよ、はい、はい、よーいスタート、あ、すいません、ボタンで見てもらえ、あ、ボタン押せなかったんですね、すいませんでした、このカツ煮御膳あ、うまいよな、カツ煮御膳をお願いしたいんですけど、申し訳ございません、カツ煮今受けましてカツ煮、いや、だってファミレスでメニューにあって切らしてるなんてあんま、あ、ないんですか、ないです、あ、そうなの、じゃあなんかこのミックスフライの定食、あ、ミックスフライかしこまりました、はい、あ、ドリンクバーで、ドリンクバーでかしこまりました、はい、失礼します、はい、カツ煮とドリンクバーで、カツ煮ダメって言ってた、あれフライ、あれ何でしたっけドリンクバーどこですかドリンクバーどこ、あっちですか、すいません、日村さん道に迷ってドリンクバーでも店から出ちゃうことがあるここで勉強も苦手だという田村とおバカスター和田先輩でクイズ対決、その実力をチェックします、四国にある県を全て答えてください、はい、あ、ちょっと田村さんの方が早かったですね、はい、島根、神奈川、あと何て言ったの、熊谷、熊谷、熊谷、鳥取、鳥取2回出てきた、ちょっとごめん、今何つった、島根、島根、神奈川、神奈川、熊谷、熊谷、鳥取、鳥取、鳥取、ちょっと待って、埼玉出身だよね、あれじゃあ用意、はい、もらう、ジャンプしながらシュート、なんでよ、いやいや、よしって言ったけど、アスカちゃん、ダメだって、いくら日村さんだからって、なんでマリかよ、もう、ダメだ、ちょっと、なんで一定からシュートするの、空中でっつってんの、はい、戻って、もうすぐ時間だね、寂しいのかな、みんな、寂しかったら。
桃子デコポン今から食べるからみんなもデコポン食べてそしたら寂しくないでしょ同じもの食べるんだもん一緒に食べれる気になるでしょバカになんてしてないわおすすめしてるのそしてビビりまくり4期生の残りの2人が藤山に挑戦大丈夫大丈夫じゃない泣いちゃったごめんごめん絶対アドバイス間違ったごめんそして秋元先輩にしこたま泣かされたままスタート問答無用で頂上へかわいそうだよいやーいあの結構さ動く前から泣いてる子いっぱいいんじゃん絶対みんな無事帰ってきてるのを見てるわけじゃんだから絶対大丈夫じゃん、うん、何が起こる自分の時だけ自分の時だけ首がちぎれたらどうするあんまり良くないな言葉のチョイスが4期の2人もずっと泣いてんだねなんで泣いたのえ乗る前から乗る前からなんで泣いてたの自分だけ首がちぎれちゃったまさかの同じだったんだじゃあ2人が同じこと思ってたいいねちゃんと覚えてたちょっと思ってるねちゃんとやる、ね、誰かもわからないメンバーに仕返しです、そしてここがガハクガハクいいよよありがとうございます、はい、ゆくたやっぱ上手くなってんだよねあそうなんだそうなんだ、はい、いきますはい、はい、どっから書いたんですかこれ私もリコーダーから書きましたリコーダーから顔の位置で多分口を迎えに行かせないといけなかったんですねだからこういう感じになっちゃったんですよ。なるほど。よく笑わないで描けたね。真面目ですもん。なんかすごい真面目に描いてたね。ちょっとでもさ、やっぱ口前に出たなってちょっとは思ってるよね。それだけ言ってちゃんと。言って。ちゃんとこう顔面筋を使って拭いてるっていう。でも顔面筋でもこんな出ねえじゃん人って。こんな出ない。え、ちょっと出ちゃったなとは思ってる。人より一生懸命拭いてるんです。竹も吹いたらこうなんのなんで寺田がコラムの連載を持つ日刊スポーツの横山記者お世話になっている方ですよね担当の方横山さん寺田さんは言葉を持っている人自分の目標や野望をはっきりと口に出して言う人なので思っていることを包み隠さず生の意見をコラムにも出してくれると思いました知識が足りない部分はあると思いますが自分なりに調べて思うことを正直に書いていて非常にいいコラムだと思います弊社で3年半も続けて弊社で3年半も続けているちょっとごめんね横山さんに失礼だから , 笑わないで読んだ方がいい違うんです何枚も写真が変わってるのであそうね横山さんがボラギノールみたいになっちゃってるから分かるよだけどコメントはちゃんと言わないとごめんなさい横山さんそうですよねバカにしてるみたいになってきたいやこれも良くないよね写真別にそんな動かさなくていいよねちょっと気になっちゃってライブのリハをみんなでしてて最近の話はい 1,2 時間ぐらいやってたんですけど、うん、新内さんが、うん、あれ今日誰かいなくないっておっしゃってて、うん、であ、たまみだっておっしゃってでも私遠くにいてもう 1,2 時間ぐらい一緒にいたんだ、はい、全然一緒に踊ったりしてたけどそう言われちゃってであいるんだけどなって思ったり梅沢みなみがこの前蓮華と楓と3人でお散歩したんだって私に言ってきて、はいはい、でもそれは蓮華じゃなくて私と楓
なんかあるねそれね。なぜ見えないんだろうね。私って見えてないんだなって思うことが多い。それも佐藤楓がブログにある日のエピソードを書いてて、うん、アルフィーのエピソードいや多分ある日なんだ。なんで間違えちゃう。あそこにもいたんだ。いました。なんで間違えんだ。だってアルフィーが3人いてそうだよね。坂崎さんみたいなことないもんね。そうだよ。笑えるけど、まあ、笑えるけどね。不幸度がちょっと。あ、そうでもないと。むしろ幸せ。むしろ幸せ。このクレイジー審査委員長だからちょっと。さあですね、うん、エレベーターに乗ろうと思ったら、うん、もうすでに中にファミリーが乗ってたんですよ、うん、で、お母さんと小学校低学年の男の子が乗ってたんで、うん、なんかすいませんって言ってこう入ったんですよ、うん、で一緒にエレベーター下がろうと思ったら、うん、その子がすいませんだって変なのなんで。それもねお母さんに言ってて、なんだそれ。で実際一回ついてでこうどうぞって言って先をこう進めたらその子供が私に向かってすいませんなんだよその子。これやった。いやでかいな。いやでかいな。人口がでかいな。ちょっと待ってよ。ちょっとでかいな。じゃあ私もそれやるんだったらやり返すからね。これ後の全部後の全部ほらいや行けよほら待って楽しくなってきた。じゃあ一緒に行こう。一緒に行こう。一緒に行く。一緒に行く。あんって行こう。行きます。はい。難しい。待ってせーのさあ、頑張れ。はい、上の歯を露出する。これずっとだよ、ずっと。やだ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 。いやだって言われてもしょうがない。こんなのあんの？ね、こんなのあんの？お客様。何？私、今日初出勤なんです。そうなの？初出勤なの？じゃあそれだったら言ってよ。じゃあモニターを1台、いや2台買わねえよ。チェ。おい、最低だな、そこの2人。もうチェって言っちゃったじゃないか。え？ああいう先輩になっちゃダメだよ、絶対にね。チェ。ふざけんなよ、お前は。何考えてんだ。え？バカにしてるのか、お客様を。してないです。今おしっこちょっと漏らしちゃいました。音。あ、ちょっと大きい音出しちゃったから。クリーニング代ちょっと。それは俺が払うよ。それは俺が払うよ。まさか、ちょっと思ったより大きい音出ちゃったから。すいません。ちょっとね、あの年齢いくとそう、ね、そうなんですよね。ちょっとびっくりして。こちらの PC はマウスの BTO で、MAX にスペックを高めたものです。ちなみにいくらですか？150万円です。プロレスラーの方ですか？いや違いますよ。ドッキリじゃないんですよ。びっくりする値段でしょ、これだって。150万は。いや、俺もびっくりしますって。150万。だって、はい、何笑ってないの。急いがさいですもの。いやいや、それはだから、ラーメンみたいに言ってるけど。え、リクタ？あ、リクタエリカのどうかしてるぜ。どうかしてるぜ。背後を。あ、まあ、鏡はそうですね。うわ、もう本当にハマっちゃいました。でも面白い人いっぱいいるから。でもなんか私とはすごく合う。すげえ。なんでわかるよ。よく言われます、お父さんに。いや。くだらねえ。くだらねえ今の。それはダメだ。全然隠しねえじゃん。続いて日村 VS 神奈川。強っ強っ、マジでいけ強っ。タイミング取られてんだよ日村さん。強っ、思い出せ。やべえ、やっぱやべえよ。ちょ待て、ちょ待て、ちょ待て、お前タイミング、タイミング。
これさ、俺の方がさ、もちゃんと入んない可能性もあるからちょっと一回だけやっていい？こういうのあった、こういうのあったよ。よし、入るよ、入るじゃん。ちょっと健康診断の結果が一緒だった。あー、白石、白石が、白石が聞いてもピンときてない。なんか細かいなんか結果が一緒だったんですよ。その話を あれかな、どこが悪いみたいな。そうこれは悲しいですね。今全体的なんか細かいのがなんか一緒で、それをなぜか悲しすぎるこれ。まなんかマネージャーさん絶対にお互い聞いてて、かわいそうだからもう落とすよ。かわいそうだ、だって白石ピンときてないじゃん。わかりました。白石ピンときてないね。かたや双子まで思ったのに。でもちょっと正直持ってるグロスも一緒で、うん、あのなんか巾着みたいなも一緒で、かわいそうだよ。いろいろ総合した双子みたいって思った。結果双子なのかな。巾着とか同じだったって。白石かわいいね。巾着一緒なんですね。グロスとか最近の話で、ね、あ、そうグロス最近、うん、それはわかる。あ、そうそうね。でも結構知ってたの私。ちょっと、え、巾着一緒なの知ってる。何の。かわいそうだよ。何の巾着。薄緑の。ないよ、白石。ああ、今使った。薄緑のずっと持ってたの。薄緑の。ごめん、なんか。白石来て、これをおさ、もう白石が押してこれ。これは悲しい話だわ。白石最初に書いた答えも全然違ったし、最初に書いたやつなんか射的がうまいって書いてある。いや、何にもない。そう、射的もうまいじゃん。そう、それそれ、いいね、いっぱい一緒だね。いっぱい一緒だよ。なんで連れてかれちゃったの。なんで、なんかだってみんなメンバーいるから一緒だって言えばいや、ちょうど指紋認証するちょっと前に、レとミの指をやけどしまして。待って、ごめんね。レと、俺らの、俺そういう認識ないんだけど、レとミの、レとミの、これどうだ。どうね、ミーパーソン。そんなことやってっからわかんないじゃん。どとレとミで覚えてん、どれミ。そんな思い出する。初めて聞いた。レとミ。怒ってプー、B、お前のプー。C、可愛くプー、D、おかしくてプー。B、嫌じゃない。B、嫌だね。B、できないよね、普通に。いくよ。3、2、1、はい。何それそれじゃなくて違う、まだ。もう一回、もう一回。いくよ。はい、せーの、3、2、1。笑わない。え、終わった。じゃあもう一回、ごめん、もう一回。せーの、3、2、1。はい。死んだ。
ないね。しないね。せーの。A、B。お、合ってる。合ってる。ごめんね。やる前に嫌じゃないとか言っちゃって。そりゃやりにくいわ。本当に。毎回こう収録の時に、うん、よくバナナマンさんが着物着てたら、樋口いいねって言ってくれるんですよ。で、ラジオでもなんか私の名前を出してくださったりっていうのをファンの方から聞いて、なんかずっと思ってたんですけど、あの、なんでですかっていう。あ、なんでそんなに名前言ってくれるのって。わあ！わあ！待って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 待ゲームっこんだ。そんなに入れる。あ、そう、大空もこれわかる。え、わかります。隣なんですけど、うんうん、あの、もう暗転してるのに、うん、ずっと動いてる。わかるわけだ。暗くなってるけど、なんか動いてるぞ。なんかこんなことやってる。それ超面白い。暗い中でやってる。いいね。あ、なるほどなるほど。ワイプの中での牡蠣遥か。うん。言わずと知れた人気温泉地熱海。全部熱波って熱波ってこと。早速本日の宿へと思ったのですが、はい、ごめんなさい。美味しい匂いに誘われて商店街へ寄り道。なんだよ。やべえじゃねえか。悩みすぎると違う世界へ行ってしまう振り付けの先生。振り付けの先生。じゃあ高山さんが体半分外側通って、はい、そこを松村さんが内側で行ってみますか。じゃあサビをねお願いします。すいません、あのそうすると私高山とぶつかっちゃうんですけど。嘘、本当。じゃあまず高山さん、そっか、半分外行って、あ、じゃあ私外回りますよ。あ、本当ですか、感謝です。じゃあ高山さんが後ろ。絶対嘘だよ。そんなわけねえだ。ちょっと待ってよ。絶対嘘だよ。もう完全に乃木坂のメンバーでもないってことだね、これ。なんだよあれ。これ誰？振り付けの先生。それでは高山による乃木坂が実は陰で言ってそうなこと。やっぱ荻野レイ。あ、すいません。ちゃんと口回らないと、口回らない。まだ分かってないから大丈夫、はい、危ない危ない。やっぱ帯のレギュラー番組欲しいよね。ちょっと待って、ちょっと待って、もうなんで言えないんだよ。高山リベンジ言っとく。この番組はソニーミュージックと。さあ、それでは乃木坂メンバーが実は陰で言っていそうなこと、ドン。やっぱ帯のレギュラー番組欲しいよね。これもやだ。おいおいおい、すげえな。何言ってる。中田による日村が乃木坂に陰で言われていたら傷つく悪口。ドン。また鈴木竹康の話してるよ。ギア上がり中の堀による日村が乃木坂に陰で言われていたら傷つく悪口。さ、ツッコミちょっと早いんだよね。うまっ、うまっ、なんだよ今の。なんだよ今の。ちょっと怖いし。なんで今の笑い、最初笑ってくるやつとか。それでは斉藤飛鳥による日村が乃木坂に陰で言われていたら傷つく悪口、どうぞ。あいついつからかさ、香水やめたよね。これ誰が考えたんだよ。これはおかしい。
かこれ。これ誰かいるだろう。なんだよこの意見。まずはカリスマ読者モデルでアニメーターの水崎つばめ役を演じられました山も。続いて岩本。めっちゃあれいきなり初挑戦ですよね。岩本いきますか。油断してました。はい、続いては岩本がこの企画初起動。はい、どうぞ。ガシャ、はい、ガシャガシャパンそこですか。早く行かないとパンが遠いですから。ガシャガシャガシャ、はい、もうちょっと前です。パンガシャ、うん、はい、取ってください。ガシャ、はい、パッと借ります。もう一人ぐらいですか。じゃあアスカちゃんでね締めましょうか。あー、いいね。アスカちゃんマジで。この後アスも行きます。声かわいい選手権大取りはアスも。アスカちゃん、じゃあお願いします。入りましたね。入りましたよ。ガシャ。あ、いいですね。いいですよ。こっちにありますか。ガシャ。おー、うまいっすね。ガシャ。あ、ちゃんと、ちゃんといいっすね。やりきってますね。さすがっすね。やるときはやりきるって決めたんですから。ちょっと静かにして。ちゃんとね、ロボットくるくるってなってます。静かにしてくださいって言っておいて、ね、そう、静かにしてください。静かにしてください。はい、ここです。パン、そこにあるんですか。真ん中ぐらい。わかった、わかった。ガシャン。わかりました。わかった。話しかけないでください。ガシャン。もうちょっと、もうあと1歩2歩でパンありますよ。ガシャン。はい、あ、来ました、パン。ウィーン。あー、いいですね。おー、ちゃんと。滑らか、滑らか。パク。ありがとうございました。あー、いいですね。いいですね。素晴らしいですね。完璧です。素晴らしい、ね、見事だね。見事です。すごい。3、2、1。ありがとうございます。すごい。でも本当にあの、ね、メンズがあるんでしょ。いやいや、これはさ、何がメンズあるだよ。何だ、その何、ちゃんと丁寧に振り上がってどんぐどんぐ似合うと思います。でもまあ分けりゃこんなだからね。今松田翔太さんかなこれ。なんだよ、ね、でもすごい似合う。似合うね。なんで女の人やん。確かに、なんか、うん、悪くない。悪くないだろ。すっごい笑ってる。かわいい。かわいい。これ面白いね。なんか海外のなんかコーディネーターのアシスタントの人みたい。いいじゃんこれ。はい、はいはい、このねアフター配信の曲も私たちが決めさせてもらいました。それでは聴いてください。あらかじめ語られるロマンス。大丈夫ね。ちょっと待った、ちょっと待った。審議です、審議です。もうそれじゃあ曲にいけないよ。こんなにグダグダでいいのアフター配信。ルーが言ったの。ルーが最後終わったからって。終わったからアフターすぎるでしょ。ごめんなさい。言いづらいよね、ちょっとね。難しいよね。あのフォーリンデブハッシーさんがおすすめしてて、もうあのデブハッシー、あのフォーリンデブあのデブ、あのデブハッシーめちゃくちゃ悪口だ。あのデブが言ってんの。いやその回しはダメよ。もう食い終わっちゃうんじゃない。もう今全部いきます。あのチビのアスタちゃんが。あのデブが紹介したやつ。
どうだ。この競技面白いな。もう最後がいいよ。まず梅沢さんから。はい。はい、じゃあまずその自分でおしゃれって言っちゃうのは一番ダサいと思うんですよ。あ、一番のおしゃれってやっぱさりげなさだと思うので、そのおしゃれって歌ってる部分を、うん、さりげないに変えて歌った方がいいと思います。ああ、なるほどね。それいいかも。お、すごい、結構連呼してたじゃないですか。連呼してた、おしゃれおしゃれ、はい、それでだいぶ変わるかな。変わると思います、ね、ちょっとじゃあ歌ってみてもらっていい？さりげない、さりげない、うん、さりげない、うん、はい、確かに変わると思う。さりげない T シャツ、さりげない T シャツ、さりげない T シャツって何？なんてさりげないデザインなんだ。SRIGNA さりげない。ビックとしたね。カップスターとコラボ T シャツ、あさりげない、ない。だいぶいいね。すごい、だいぶいいじゃない。いい、ね、まあ、今のも良かったんですけど、私が気になるのは曲調かな。あ、なるほど。え、やっぱちょっと曲が明るすぎてバカみたいだな。おい、なんだそれ。確かに思ってた。もっとこう重く深くこう人の心にまとわりつくような歌じゃないと多分心に響かないんじゃないかな。なるほどね。おしゃれな T シャツ、おしゃれな T シャツ、なんておしゃれなデザインなんだ。Tシャツがよくできたので、うん、まあ、こういう曲も作ってあの MV とか作ったらどうかなって思ったんですけど。この曲で MV を、すいません。あの豊本さんに睨むのやめて。怒ってる。ごめんなさい、ごめんなさい、あのもうわけわかんなくなっちゃってる。すみません、トモさんにラーメンやめて。あの日村さん、あの日村さん、なんだなんだあれ、なんだ、あ、梅頑張れ、あー何があれが勝つ方法なの、あれ勝つ方法。ニーミュージックと、ご覧のスポンサーの提供。ち行って食堂行って内臓行きましょう。ずるい、内臓行くってずるい。全部言った全部。でも最後肛門っていうか、よく考えたら分かるんですけど、うん、なんか、あ、書いちゃいけないのかなとか思って。アイドル、アイドル、アイドルだから。アイドルの肉体ってこうなってんだ、クソしないから。あ、アイドルバージョンね、これ。アイドルはしないっていう伝説の体だ、これ。あ、ごめんごめんごめん。そうだよ。 What country is this?Yes! なんだよこれ、 Yes って。大園、
小園行きましょう。こちらアリーンズはローストしたかけらを見てウォーなんだ、さっきからさ名前にしがちだよ何アリーンズ、アリーンズって誰よ。じゃん、おーおーおー、あれじゃん、あれ出た、自分描いた、違う、いや綺麗だ、いや綺麗綺麗、アスカさん、恥ずかしい、恥ずかしいな、でもな消されたいです今、ね、綺麗なんだけど、遠くから見ても久保が久保って書いてるのが分かるわ続いて新センター柿の回答お願いします。何もできませんなんでだよ、なんでだよこいつ、おい、なんかしろやって、何もできない、何もできないって何もがあそこに入ると思ったわけですか今日。なんだよ何もできないって。最近の YouTube のなんか早口言葉会かなんかあるんですか。なんかあるのこれは。え、長州力さんって。ちょっと待って。それ今長州力の言い方だ。あの長州力さんですか。長州力。長州力もそこから来てるんでしょうけどね。長州力は。詰まってるんですよ。そうなんですよ。なのに。なのに450円、なのに450円です皆さん、これはもう買いに行くしかない行くしかない、 GO 2年ぶりのね、2年越しの GO 2年越しの GO ですけど、 GO ですよ。